こんばんは。丸尾チャンネルの丸尾父ちゃんの、今日は、お話です。テーマはですね、ネットで今日ちょっと見つけた話題テーマなんですけども、獣医監修やりすぎ暑さ対策っていう記事がありましてですね、そこで、愛犬の、暑さ対策、これからどんどん暑くなりますよね。これについてちょっと注意点ということでお話ししたいと思います。獣医監修っていうことでですね、今回ちょっと注意点、特に、獣医の方がですね、暑くて、獣医のところに駆け込んでくることは、あるんですけども、逆にですね、飼い主さんのちょっとした勘違いとかやりすぎのような行為でですね、運ばれてくることが結構あるそうです。そういったことにならないように、注意点などを紹介していきたいと思います。飼い主はですね、もともと愛犬に、この暑さからですね、逃れてもらうと一時的にですね、解放してあげるためにいろいろ愛情を持って、愛犬に対して暑さ対策を行うと思うんですけども、案外それがですね、間違っている場合があるようなんですね。で、それが原因で、犬の方も体調不良を引き起こしていることがあるそうです。それなぜそういったことが起こるか、その勘違いが起こるかっていうのはですね、そもそも犬と人とでは、体の構造が違うので、暑さ対策も犬と人とでは違ってくるというのが、正解なんですけども、これをどうしても飼い主人間ですので、人間と同じ感覚で犬にも同じことをやってしまうんですね。例えば人間の子供にやってしまうようなことを愛犬にも同じようなことをしてしまう。良かれと思ってやってるんですけれども、実は人と犬は先ほど言いました体の構造が違いますので、犬にとってはとてもしんどい状況に追い込んでしまうという結果になってしまうんですね。でまずこれの根本的なところ、結論から言うと、結局は人間の感覚でやってしまうっていうことですね。人間が気持ちいいとか涼しいとかいうことを、元にですね、愛犬にも同じことをやってしまうと、それが原因で体調不良を引き起こしてしまう。それが結論ですね。これ注意しましょうということです。では具体的にどういったところに注意していけばよいかということを今からお話しします。まずですね、飼育環境の気温です。気温はですね、摂氏22度から26度が快適と言われています。で、犬種によってですね、主に大きく分けてシングルコート、ダブルコートっていう種類に分けられるそうなんですけど、うちのミニチュアダックスフンドのうちの丸尾はですね、ダブルコートに分類されるそうなんですけど、これをダブルコートっていうのはちょっと、毛並みが長めの犬のことですね。で、もちろん長いので、冬には強いんですけど、夏にはあまり強くないっていうのが、言われてますね。逆にシングルコートは夏には強いんですけども、冬には弱いということですね。こういう種類があるので、でも感覚的に、22度から26度にしておけば、どの犬種でも対応できる適温ということに、なってますというか、そういうふうに言われてますね。そこを注意していただきたいと思います。飼育環境は22度から26度を、推奨値とした方がいいようですね。あと食べ物飲み物ですけども、これもですね、人は結構冷たいもんぐーっと飲んだり汗かいた後ですね、
冷たいもんをぐーっと飲んでる暑さが厳しいときは、どうしても冷たいもんを摂取してしまいがちですけども、確かに暑いときにですね、ワンちゃんにも氷一粒ぐらいはあげても問題ないとは思うんですけど、私もあげたりしたことはあるんですけど、あげたりしてるんですけどね、夏になると、本当に暑い日は。ただ、あげすぎるとやはり、胃腸に負担がかかってしまうそうなんですね。で、ここで推奨しているのは、年間通して、これ人も犬も一緒らしいんですけど、40度前後の温度の水や飲み物が胃腸に負担をかけないということなんですね。ですので、時々先ほど言ったように氷を一粒くらいあげるのはいいとは思うんですけど、基本的には年間通して同じ温度の40度ぐらいの、ものを、餌、おやつ与えた方がいいようですね。はい。で、ここでやりすぎてしまうのは、人はアイスや冷たい飲み物を、飲むとですね、すごく気持ちいいということで同じように犬にも与えてしまいがちなんですね。それをやると、犬は体調不良を起こしてしまうそうです。体調不良というのは具体的には震えや下痢、嘔吐など、こういった体調不良の原因になるそうです。で、また、なんか、人間の場合ですと、まさかアルコールとかそういったものを与えるはずはないので、愛犬のことを考えるとですね、そんなもん、体にいいはずもないし、受け付けないとも思いますんでね、そういったものをアルコールなどを与えることはないと思うんですけど、炭酸飲料とかですね。それはないとは思うんですけど、スポーツドリンクですね。多少甘みがあって塩分があってっていうものを、犬にもいいんじゃないかと思って、そのまま与えてしまうケースがあるみたいなんですけども、これもあまりそのまま絶対ダメではないらしいんですけど、そのまま与えることは良くないそうですね。もともと糖分、塩分というのは人間ほど犬は必要ではないそうですね。そういう発汗システムそのものが違うので、人間の3倍から4倍薄めて与えてくださいということです。これは、代謝のシステムが犬と人間では全く違うので、ここに注意してくださいということですね。そうですね、今まで、この2点についてですね、気温と食べ物、飲み物についてお話ししましたけど、まとめるとですね、まず、飼い主が勘違いしてしまうのが、過剰な暑さ対策と思ってやってしまいがちなのが、人間の感覚で与えてしまうっていう根本的なところから起こってしまっているということです。で、獣医の方からの警告として、注意点としてですね、言われているのがですね、まず、気温は22度から26度を維持すること、それだけ、以下以上にならないようにっていうことを推奨されています。と食べ物、飲み物に関しては夏だからといって冷たいものを与えすぎない、氷なら一粒ぐらいで十分ですということですね。水分は年中通して、同じ、水道水とかですね、冷やし水、確かに夏は暖かくなっている場合も多いので、そういう時はちょっと冷蔵庫で冷やした水などをちょっと混ぜてあげるっていうのはいいかもしれないですね。で、スポーツドリンク、先ほど言いましたスポーツドリンクなどは味のついたものは人間と同じような、濃度では与えてはいけません。3倍から4倍。中にどういった要素が入っているかもわからないんで、最近のスポーツドリンクでいろんなものがありますんで、私としてはもし万が一ですね、犬が摂取してはいけないものが入っているとちょっと厄介ですので、まだ体調を崩してもいけませんので、できるだけこの不純物というかですね、味のついたものっていうのは中身を、栄養素を確認して与えた方がいいと思います。
はい。ということで、今日は、丸尾パパからの、夏の、過剰な、暑さ対策についてお話をさせていただきました。もし、この内容良ければ、いいねボタンをお願いいたします。そして、チャンネル登録をしていただければ、本当に嬉しく思います。それでは今日は本当にありがとうございました。さようなら。